いるな。行くか。笑った。来てるよ、俺らの方。ちょっと待って。来てたよな。来てるよ。いや、なんか変なやつ押し消しておるぞ。いや、逃げよう。なんか空いてますわ。来たよ、上の熱。大丈夫。逃げてってる。いけた。逃げてってる。一旦俺んじゃない？研ぎ当ての管理。まだ。俺にちょっとちょうだい。まだ食えない。これ分裂でちょうど食えない。まだこのサイズ絶対無理やな。このサイズの船長。あかん、でかい。あ。半分食った。お前危ないから、待ってや。ここで行かれんな、まず。ここでスタイクは。あれ大丈夫ザコ俺ついよ。今研ぎ合わせが今俺のチャージなかったらどう見ても。お前あそこで、俺がチャージしてくったらお前死んどったよ。絶対。危な。まだ普通に生きてるよ。あいつ？いるよね、緊急に。靴かかった。今のでっかい。先にあっち行こう。めんどくさい。見えてるお前。見えてるよ。全部食ったよ、5万もう俺全部灰見えて大ハロた。これダメだ。誰かにこれ規制してもらわないと困る。何そんな分裂してるの？まだあるよ。まだ。あ、やばい、死ぬ。分裂。分裂。でっかいやろ？隠れちゃ右上行こうぜ。右上におるです。右飛んでって。おるな。こっち乾燥してない。分裂。もう一回。オッケー。ちょっと近づいたな。大丈夫？今のあれダメじゃね？大丈夫？普通に、俺と12000しかないから。普通に同じサイズ。分裂、オッケー。チャージ。いや、ざっこいって。はい。右分裂。とどめを刺したい。上来い、上。とどめを刺したい。でかすぎる。5万初めていった俺。こんな感じの5万は。一回さ、俺と半々分けたら動画。いらんで。これは自分で近く出しろ。